はい、今回は、まあ、こちらも桧原湖ですね。春の桧原湖でなくてはならないと言ってもいいくらい多用する表層 IGK プラグですね。まあ、IGK プラグに関しては、まあ、このティンセルとか毛とかが、曲がっちゃったりしないように、まあ、このスリットフォームケースとかいうやつの、まあ、こういうスポンジに針を固定できるやつですよね。これで保管するのをおすすめします。では僕が桧原湖でガイドしていてよく使うルアー、まずここのジョーダン、パンクルジョーダンですね。まあこれに関してはやっぱり表層 IGK ってこういうゆっくりとした見せる系の釣りなんで、まあどちらかというとマッチザベイト的な概念のルアーですよね。餌ですよっていう風に魚に食わせることが多いルアーではあるんですけど、パンクルジョーダンに関しては、まあ、それも得意、マッチザベイト的な食わせ方で釣るのも得意だし、まあ、ルアーとしてルアーの魅力としてというか、そういう、まあ、マッチザベイトじゃない食わせ方をできるっていうのも、まあ、かなりジョーダンの強さですね。まあ、なので、まあ、こういう、まあ、割とベイトフィッシュ系のナチュラルなカラーだけじゃなくて、こういうね、あの派手な色、まあ、いろんな色があるんですけど、こういうのも持っておくのをおすすめします。はい、まあね、これちっちゃいルアーですけど、この小さなルアーの中にやっぱりその釣れるルアーの釣れる要素ってあるじゃないですか。その釣れる要素が、まあ、かなりいっぱい詰まったルアーだと思いますね。まあ、本当傑作だと思います。まあ、一つ言うと、ね、IGK ルアーって結構横向いてるルアーが多いと思うんですけど、これってこう縦に浮くんですよね。まあ、縦に浮くからいいっていうわけではないんですけど、縦に浮くことによってできる技とかがやっぱり存在する、まあ、非常に面白いルアーだと思います。で、こちら、まあ、こちらは、まあまあ、レーシングワカサギ系が多いですね。はい、まあ、レーシングワカサギは、まあ、どちらかというと本当に、まあ、食わせというか、そのマッチザベイト型のルアーだと僕は思ってるんですけど、特に好きなのがこの DSS デッドスローシンキングですね。レーシングワカサギの場合はデッドスローシンキングって書いてあるんですけど、もうかなりサスペンドに近いくらい超絶ゆっくりのデッドスローシンキング、その比重っていうのがかなり好きですね。で、まあ、あのフローティングのものに、ね、板重りとか貼って使うっていうのもできるんですけど、やっぱり IGK ルアーってバスに下からじっくり見られることが多いんで、下手に板重りとかをあんまり貼りたくないっていうのもありますね。で、この DSS っていうのがそのサスペンドに限りなく近いのが、まあちょっと変則的な使い方なんですけど、ルアーの前にキャロライナリングみたいにしてスイベルを前につけて、スイベルだけですね、シンカーつけないで、で使う使い方があるんですけど、それをするときに、まあ、すごくいい。まあ要はちょっと沈めたいときですよね。ちょっと深いところを沈めて使いたいときに、そういうスイベルキャロみたいなことをやります。まあ、メリットとしては、まあ、やっぱりルアーに直接重りとか張らなくていいのと、やっぱりね、そのリトリーブとか波風によってわずかに波がラインが張ったり緩んだりしちゃった時にどうしてもルアーがこう揺れちゃう。でもそれが前にスイベルがあることによって、まあ、そのスイベルだけがちょっと上下に揺れて、後ろのルアーはもうあんまり、まあ、揺れを抑えてずっと、まあ、巻いて引いてこれるっていうメリットがあると思います。で、あとこちら、まあ、アイウェーバー系ですかね。まあ、アイウェーバーは、まあ、僕の中での桧原湖の出しどころは、まあ、とにかく荒れてる時、静かな時じゃなくて荒れてる時によく使います。まあ、そのね、IGK ルアーって基本的にルアーとしては弱いルアーではあるんですけど、やっぱりその中でも強い弱いってあると思うんですよね。で、それでアイウェーバーに関しては結構 IGK としては強いルアーだと思います。存在感とか、あとはまあやっぱりその水、紙、
とかですよね、まあ、結構それなりにあるから荒れた中で、魚を割と引っ張ってきやすい、でなおかつ荒れた中で使いやすいっていうのがありますかね。その水上って言いましたけど、まあ、これなんか結構ここのジョイントがあるんで、まあ、イメージ的にはこのジョイント部分にそので水がこう流れ込んで、まあ、リブみたいな感じですね。ワームのリブで水を噛むっていうのがあると思うんですけど、まあ、結構水上があるからその荒れて例えば、ね、あの流されやすいラインが風で引っ張られて流されやすいとかいう時に結構そのスーッと早くでなんか流されちゃってスーッラインに引っ張られてスーッて行かないでちょっとゆっくり行ってくれるっていうのが、まあ、アイウェーバーの荒れてる時の使いやすさであり、まあ、あとちょっと呼ぶ力がそれなりにあるっていう感じですね。はい、まあ、ざっとこれが桧原湖でよく使う IGK ルアーという感じです。